じゃあいつも僕らの話をしてる人は分かるんですが、仕込みゼロでございます。すいません、今日も仕込みゼロで、はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、改めまして田中伸先生です。よろしくお願いします。先生、朝のステージみんながすごいよねっていう声が僕のところに。もうね、朝から5曲も踊るもんじゃないですよ。いや、踊る人は分かるんですけど、絶対連続ですよね。連続ですね。連続5曲って踊れるかって言ったら、踊れる人、ここに1人いますね。はい、今日は淡路島で1年ぶりに来ていただいたんですが、はい、選曲とか今日ね、実は芝生がちょっとトゲがあって踊れない、ね、裸足になってきたら分かるんですが、踊れるレベルではないぐらいですが、新先生踊ってましたね。踊りましたね。どんな感じで、どんな風に何か感じたと思うんですが、なんか、はい、やっぱりなんだろう、一緒に踊りたいんです、この子たちと。だから踊ってる最中痛かったですけどやっぱり先生が見たいんです。痛かった痛かった。あ、こういうことかと。痛い、山本さんが昨日おっしゃってた痛いぐらいもう踊れないっていうぐらいのレベルって言ってたので、どれぐらいかなと思ったんですけど、まあ痛いけど全然それよりもなんだろうな、この土たちから来るエネルギーというか、あるいは自分が土に返しているエネルギーとかっていうのを考えた時に、やっぱりここよりもこっちに行きたいって思って来たんです。はい、で戻って踊ると、はい、この子たちが滑るんですよ。はい、足取られちゃって、はい、さっきのがストーリーズ出てなんつうの、ストーリーズ出してもらった方がちょっといたんですけど、もう一番見てほしくないカクって言ってるところとか撮られてて投稿するときはチェックしてからねしてください。お願いします。いつも先生がおっしゃるね、大気と天をつなぐパイプライン、はい、まさに今日僕はそういう風に見えたんですが、はい、なんか感じた人います？朝ステージ見た人で、ただすごいなと思った人、あとは何も思ってないみたいです。でもね、結局ね、はい、もうなんか見えないじゃないですか、はい、見えないものだし、自分が動いてるから見えるものだし、それはやっぱ見えるものに集中するわけなので、それをじゃあ見えないなんか上と下とって考えた時に、そこまで基本的には見ないですよね。だから分かるんですけど、踊ってる人にとっては、あるいは踊ってる僕にとっては、やっぱりこの風だったりとか、それこそ虫とか蝶とか、あるいはその桜とか木とか、なんかあるいは芝生とか全部と会話をしたい感覚になるので、よりなんだろうな、やっぱり直で触れたい。ステージ前からまだそんなことしなくていいのにね、ずっと裸足でね、袖で足を確かめるんですよ。やっぱり手で触って足で踏んで、見られてる。いつもチェックしてます。やっぱりこういうところなんだなと、こういうところがあってみんなが引きつけられる見えない部分があって、ステージがみんなが魅了するものになっていくんだなっていう印象が今日は僕は本当に感じました。はい、はい、なんかこう自然のその木々たちとかも風とかもこの音楽を聴いてくれてるんですよね。なんかこうどんなことやってんの君たちとか、なんか何やってんのみたいな感じで見てくるし、語りかけてくる。あれ、なんかすごい弾いちゃってるけど大丈夫ですか？嬉しい黙ってるですよね。なんかすごい見てくれてるんですよ。どうなんお前って。このだって普段我々はいないからね、こんな大音量でね何かこうやるってことはあんまないと思うんですけど、だから基本的に静かにこうそこに生きてるわけで、それがこうやってねスピーカー使ってドーンってやってる時に木々たちも喜んでるんです。なんか音楽聞こえてくる、なんか楽しいなみたいな。やっぱりみんなが喜んでるからですね。そうなんですよね。
だから踊ってる最中もなんかもちろんお客さんとの会話も楽しんでるんですけど、踊ってる時にこうなんかキーギがちょこっとそこだけ入れてるとか、なんかそういうのを見るとはいみたいな、ごめんなさい変な人です本当にね、でもやっぱり感じるのは目に見えないものほど正しいからそういう合図を察知することを今日ね先生がやっぱり結構伝えてくださっているので、ただ風が吹いてるんじゃないんだよって僕はいつも教えていただくんですので、今日も先生まだ踊ってる時に結構風が吹いたり、風というモーションやった時に風が吹いたりとかするとなんかつながってるなっていう感じ、もう本当たまたまだと思うんです。風が吹くなんてたまたまなんだけども、たまたまその時に風のモーションやった時にたまたまファーって入ってきた時になんかちょっと会話できたなって思うことはあるかな。でもやっぱりそれってたまたまじゃないと僕は思いますね、まあたまたまではないのかもしれない、ね、でもそれがたまたまだっていう風にしておくこともできるし、きっとそうなのかなって思うとそれはそれで楽しいじゃないですか。そうですね、思いがね変わりますよね。で本来日本人ってそういう民族だったので、なんかそういったことを改めて踊りながら感じていると楽しいよって思う。じゃあ今日ねちょっと話変わっちゃうんですけど、踊っていただいた曲、なぜこの一曲なぜここで踊ったみたいな曲ありますか？パレフワという曲はオアフ島の、ね、山の上なんですけど、エイミ・ハナイアリーがパレフワを見た時にインスピレーションを与えられてこう作ったという曲なんですけど、なんかやっぱこうパッて見た時に去年来た時にこれを見てパレフワを踊りたいと思ったんですよ。てか去年から今日の曲は半分決まってたんですね。ほぼ決まってたんじゃないですかね。なんかこれ見てやっぱりすげえなって、やっぱりこのねバックがね自然っていうのもなかなか都会ではできないなかなかないですよ、こんなね、皆さん満足することばかり求めるんですけども、不便さもね楽しみながらできるイベント、本当は今日も芝生でねどうにかと昨日夜までずっと考えてたんですが、安全第一で子供さんもね今日踊るので、イベント主催者側としてはね、無理のない程度に私は大丈夫よっていう田中氏みたいな人はね前でもね私先生今日1列目行きますと田中氏の真似しますと、主催の先生に報告してもぜひ踊ってください。でも痛いです痛いけどなんかそれもまたなんか植物たちとの会話になるコミュニケーションじゃないですかね。でも痛いってなってうわーって意味嫌うんじゃなくてどうしたってね、それも彼らにとっては自分たちが踏まれないようにとか、踏まれたらどういうことを反応するかとかっていう彼らのね意思じゃないですか。それと一緒に戯れてあげると逆に言うと楽しくなってくる、ね、痛いと感じるのは人間のエゴですから、多分ね芝生たちの方が痛いですよね。本当きっとそうですよね。だっていつも風ぐらいしかこうやって踏まれないわけでしょ。なのになんかすげえでっけえさ怪獣みたいなのがさズシーンズシーンっていってーなってる。本当にこんなちっちゃいね植物が、だから新先生が言うね今日踏みつけますからでもしっかり楽しみますっていうふうにいつもお伝えされてる逆ですよね。私たちはいつも踏みつけられてるけどあなたを踊らせてあげてる、楽しませてあげてる。そう、本当にコミュニケーションですよね。そうですよね。今日本当に大事なねこと気づけたかなと思っております。さっきそこね出る前にこうやってそこ土をこうやって触ったんですけど、根っこって全部つながってるので、なのであそこでやろうがここでやろうがここ全体一体の芝生たちに意識がいくらしいんですね。植物って根っこで会話してるらしいんですけど、なのでそこで今日よろしくね、踏み荒らすからねって言うと OK ってなんか言ってくる気がする僕もそんな気がします。すみません、だいぶ変な話です
仕込んでたらねこんな話しないんですけども、やっぱり普段思ってることをねこうやって共有させてもらえるっていう時間がねやっぱり田中伸先生を皆さん喜んで見に来てる、ありがたいですね、はい、何かのメッセージだと思います。これはね、何か質問とかあります？インスタライブでは見逃されたけどこんなこと聞きたいなとか、カメラ構えてる方とか、質問タイム OK なので、ぜひ皆さん「はい」って手を挙げてください。先着2人ぐらい、言うてもあと数分ですけど、数分ね。じゃあ1人勇気のある方、どうぞどうぞ。ともこ先生とかないですか？目があったけど、最近ねカネもね教えられてね、カネフラもねはい、また披露をね先生の前で最近うちの生徒さんにも話をし始めてるんですけど、し始めてる、先週かし始めたんですけど、フラって踊るものと考えているわけじゃないですか。でだからこう次の振り付けとかいろいろこうじゃあ45度から45度とかなんかいろいろその体を動かすために踊るために、モーションを踊っているんだけども、例えばカマカニっていうモーションがあってマカニって言ってふわーってこうやってると、そこから辺から風が吹いてきたりとかするときにほら今も吹いてきたでしょ、って吹いてきてなんかその風とお話をしているっていうことになるんだけども、小学校の頃に言われたでしょ、人と話すときは目を見て話しましょうって言われるし、例えばご主人とかあるいは奥様とかちょっとお水取ってよって言われた時にお水取ってよって言ってください。ちょっとお水取ってよ、はい、なんか嬉しくでやられるかね、やられるか、ちょっとお水取ってもらっていいですか？はい、ありがとうございます。でやられるか、どっちがいいですかって思うわけね。やっちゃうでしょ。でも早く取ってよみたいな、ちょっとねぐさっとトゲが感じますね。ね、はい、っていうことが例えばカマカニってやった時に鏡がここにあります。で45度に向かってこうやってやりなさいって言っております。でも頭の中で45度って思ってますみたいなると、モーションと言葉と全ての辻褄が合わないんです。はいお水ってやってあげるとここに水があってその水を差し出してあげているっていうモーションになるじゃないですか。じゃあそのモーションをしてくださいと時に45度向かって誰かに向かって、しっかり手伸ばして、お水って差し出してってやっちゃうとそれはもうモーションになっちゃうんですよ。でそのモーションを先生がそういうふうに言ったからちゃんとやんなきゃ45度みたいな、そうすると辻褄が合わないのでどうしたらいいかって言ったらその言葉とモーションと自分の思いと全部の辻褄を合わせてあげなければいけない。自分が持ってるエネルギーっていうとちょっと分かんないかな、煙だと思ってください。煙がこうあります。煙があってふってやるとその煙どうなります？なんかふわーって自分の手についてってくるじゃないですか、煙って。でそれを差し出してあげるとその煙がふわーっていくじゃないですか。っていうのは想像できるでしょ。それがエネルギーなんですよ、ね、ただ見えないだけであって煙といえば想像つくんだけども、その煙をふわーって出してあげると辻褄が合うわけ。 My love is for you みたいな、私の愛はあなたに捧げてますよっていうことを言いたいとか、カマカに行った時に風がふわっと吹いてきているって言って今の吹いてきているものを見ながらやってあげるっていう辻褄を合わせなければそのモーションは完成しないので、皆さん何人か多分フラやってらっしゃる方が多いんですね。多分フラダンスの衣装を多分着てるのであそこら辺で皆さんフラ経験されてるんじゃないかなと思うんですけどだけどもただ単純なモーションとか型みたいなことに縛られてしまわないようにしてもらいたい。
素晴らしいね言葉でしたね。今ちょっと感動しました。ちょうどなんかちょうど CD も終わったし、なんかそろそろ時間も終わってたら高橋先生、次の関西の予定は次の関西いつでしたっけ？10月？6月。6月もアラマポの京都なんですね、次ね。京都知ってる人？京都って知ってる？京都に先生来ますよね。京都行きます。その時に実はパーレフワのワークショップをね。はい、パーレフワのワークショップをさせていただきます。審判員さんあんなに動けるかなという質問があって、何あんなに巻いてる後ろに行ったり、私できないわっていう。それは僕のただのアレンジなので、アレンジなので大丈夫ですよと安心をさせたんですけども、もうちょっとねみんなで踊りやすく、そうちゃんと軍部の場合は軍部の場合なりますので、あります素敵なフラをその日学べるチャンスでもありますので、フラガールの方にお問い合わせいただけたらぜひお持ち込みできますので、じゃあその時もまたよろしくお願いします。じゃあ一旦今日はトークショーこれで終わりです。また明日もトークショーありますので、よろしくお願いします。次はネイサーベアのステージで踊っていただきますので、引き続き観覧しながら楽しんでください。これ姉さんが歌った曲で初めて僕が振り付けた。そうなんです。新曲、メイさんの作詞作曲で新先生が振り付けをね、だから世界で一番初めの人なんですよ。このね、やる曲のね、それも含めてよろしくお願いします。はい。ではありがとうございました。もう一度拍手お願いします。田中新先生と主催者の山本さんでした。大きな拍手をお願いします。ありがとうございました。